ジョンソンタウン、ジョンソンタウンとは、埼玉県入間市東町一丁目の国道463号沿いに、ある元米軍住居地域や土地全体の名称。所有、管理者の株式会社、磯の紹介によって、再整備、統一された町並みとして維持され、米軍ハウス23棟、平成ハウス35棟、日本家屋4棟、積水 M17 棟、 その他10棟の合計79棟の建物が住居用、店舗用として賃貸されている。当該地とその周辺にあった米軍のジョンソン基地軍人が住んでいた米軍ハウス群を残した区画であり、米国風の街並みとなっている。敷地面積は約2万5千平方メートル。約130世帯210名ほどが暮らしている。飲食店や雑貨店など、 約50店舗があり敷地内には白い横張りの板壁が特徴的な平屋住宅が立ち並び、米軍ハウスと呼ばれる平屋のアメリカン古民家と平成ハウスと呼ばれる現代的低層、新築住宅が混在している。また、テナントとしてカフェやレストラン、雑貨店などを約50店がこれらのハウスにて営業している。来店客やアメリカ風の街並みを見学する。 観光客で賑わいを見せており、フリーマーケットなども開催されている。2006年公開の映画、シュガースパイス風ミュゼッカのロケ地として使われ、その後もテレビドラマ、ファッション雑誌、CD ジャケットなどの撮影にたびたび使用されている。ただし、すべてが、市内、道路は市道であるため、所有者は無断でのロケ、また、店舗以外は、個人住宅のため敷地内、 路地への立ち入りや建物の撮影は制限されている。所有者は今後も賃貸業を継続し、景観を守る意向である。1938年頃、磯野農園が現在の入間基地にあった陸軍航空士官学校に勤める将校たちのために平屋の日本家屋を建設したのが始まり。1945年、陸軍航空士官学校は新中軍に接収され、 ジョンソン基地となり、1950年の朝鮮、戦争開戦に伴う、米軍増派に伴い、米国は、基地周辺の民有地にも、米軍人用の住宅建設を求めた。ジョンソン基地近くに、広大な土地を所有していた、磯の紹介にも国から、建設要請があり、1954年に、その要請に応じ米軍ハウス24棟を建築。 当時ジョンソン基地周辺には米軍ハウスが600から700棟ほどあったと言われている。1978年米軍がすべて撤退したことに伴い、米軍ハウスは空き家となり、一般向けの賃貸住宅として利用されたものの、老朽化が進んでいった。また、米軍の撤退に伴い、周辺に多数あった米軍ハウスは取り壊され、残っているハウスは数少ない。 1996年に、ここ一帯の地主であった、磯野紹介の社長が交代。磯野住宅復興策の検討を開始。2003年に、磯野住宅の復興方針が決定。良い住宅地にしたい最初の平成ハウスが完成。以降、約10年かけて、米軍ハウスはリノベーションし、日本家屋は、米軍ハウス風の建物に建て替えられ、街並みが整えられていった。 2009年に、磯野住宅を、ジョンソンタウンへ、改名、商標登録した。2015年5月、平成27年度とし、景観対象都市空間部門において、対象を受賞した。建物を、廃墟から、再び利用できる状態に回復し、王子の街並みを復興し、新たな活用に供した、事業に対し、2017年4月、2017年日本、 建築学会賞を受賞した。米軍ハウスの持つ建築学的価値を保存しつつ、米軍ハウスの理念を現代的価値で再解釈し自ら、平成ハウスと呼ぶ新しい住宅の形を提案し、同じ敷地に35棟を建築したこと、単に住宅を供給するだけではなく、新しい時代の街のコミュニティによるイベントの開催と、情報発信により、地域の観光資源となり得ていること。 貸主である、磯の紹介がこの街の雰囲気と価値を維持するために、管理者としての熱気思いの下普段の努力を行っていることの3点が評価された。2017年9月、2017年度、キッズデザイン賞、子供たちを産み育てやすい、デザイン部門にて、優秀賞を受賞した。広大な住宅地の再生にあたり、街の独自性を生かしながら、 コミュニティ形成を重視した街づくりを実践してきた成果が15年を経て実証されており、喫緊であるストック住宅問題や地域再生に新たなライフスタイルの提案をすることで子供と住みたい街づくりにつながることを示す好事例である。街に点在する路地をコミュニティ活動の拠点として活用し、住民の自発的なイベントや活動につながっている点も 地域の多様な住民が子育てに関わるモデルとして高く評価できる。と評価された。大人の遠足、埼玉県、入間市ジョンソンタウン、複雑な歴史、ほのかな教習、産経新聞長官。 http://www.sankei.com コロンススララッッシシュュスラッシュプレミアムスラッシュニューススラッシュ170513スラッシュ prm1705130014-n1 と html 平成27年度都市景観対象都市景観の非実行委員会2017年日本建築学会賞ジョンソンタウン再生プロジェクト米軍ハウスと 創造的なコミュニティ、新たなライフスタイルが織りなす街づくり、ありがとうございます。